さあ救急隊になろう。医者。さあ医者はどんな見た目にするか。この人だな。完了。いやー楽しみだね救急車ね。どんなミッションが繰り広げられるんだろうな。来た。もう手袋しちゃってんのダメじゃね。さすがにもうそれ不衛生じゃん。はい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 。おお。うんうんうん。これだな。絶対これ。このサイズよ。あ、いいじゃん。この人のガタイにすごく合うね。さあ出動待ちだな。あ、装備見るか。出動命令が出るまで。トランク。アイテム。救急箱、ストレッチャー、骨折治療キット。テクニカルに除細動器。そして消火器、ロードコーン、スペアタイヤ。スペアタイヤは持ってなさそう。結構いろいろあるな。え、てか、怪我人いないんだけどね、早く誰か怪我しろよ。俺も出動もうする気満々よ。信号で待ってみよう。なあ、誰か除細動器使わせろよ、マジで。飛行そうだ、怪我人作るか。それはグッドアイディアだ。誰も怪我しないんだったら僕怪我させちゃうもんね。おーい、人。人どこだ。あ、いた。大丈夫ですか？大丈夫ですか？怪我してませんか？なあ、怪我してませんか？大丈夫ですか？あ、大変だ！こんなところに怪我人が！今待ってろ、助けてやるからな。接触。胴体の検索。でもなんか評価ポイントマイナスになっちゃったな。これあれだな。骨折キット持ってくるか。ちょっと待ってろ。今、俺が治療してやるからな。医者だから私。私、医者なんで。救急箱。救急箱。大丈夫ですか？え？調査しよう。包帯、調査患者。うん。調査します。大丈夫でしょうか？脈あり。大丈夫です。呼吸あり、意識あり、大丈夫です。ほら、ポイントプラスになるぞ、これ。ポイントプラスになるぞ。これ、すごいゲームだ。骨折治療キットで傷を治療する。オッケー。任しときな。洋服。あ、すいません。すいません。あ、CPR するぞ。はい。大丈夫ですか？大丈夫ですか？呼吸も脈もあるけど大丈夫ですか？あー、ダメだこれ。大丈夫のようだ。ネックコロ、あ、うん、そうコルセットね、コルセットね。ちょっと待ってな、骨折治療キット持ってくっかな。大丈夫ですか？腕がダメだったんだ。よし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 、ストレッチャーに乗せよう。アイテム。ストレッチャー。ストレッチャー準備。よし。待ってろ、患者。ちょっと引き気味なのいいのかな。ピックアップ。よし。危なかった。いやー、また人の命を人に救ってしまったな。ガシャコーン。よし。入院させてあげよう。めっちゃ評価上がるぞ、これ。きっとここでしょ。あ、出なさい！入院させてあげるから、今。あ、ここじゃないのか、どこだ？どこなんだ？どこですか？ねえ、私は、こっちか。こっちが救急入り口か。大丈夫ですか？あ、ここだ。ここだ。よーし！すごい、人を一人引くと評価ポイントが60増えます。よかった、危なかったぜ。さあ次。くそ、スピード足りなかったか。よし、大丈夫ですか？大丈夫ですか？ここ効率いいぞ。脈あり、意識あり、大丈夫だな。洋服コルセットはつけてあげるでしょ。よいしょ。これもさ、ストレッチャー直でいけるぞ。乗せる必要ないぞ、これ。あ、これでも乗せるとポイントだっけ。これ乗せるとポイントだったら、
これ一回乗せないとダメだな。あ、ここでポイントはないのか。じゃあ降りてもらおう。あ、除細動機そういえば使ってないな。これ使えるのでは。あ、さすがにさすがに心臓動いてるからな。うん、それはしょうがない。すまんかった。除細動機はまずかった。先生休館です。先生休館です。交通事故にあったみたいで、なんかやばいみたいなんですよ。早く助けてあげて。てかミッションが出ないんだよなこれ。ちょっとさ、入電を待ちたいところだね。いや全然ないんだよな、そのなんか気な臭い話が。あぶない。ちょっともう自作自演はやめよう。めんどくさいからちょっと入電を待とう。いや全然なくない？事故が、事件とか事故がないんですけど。もうなんかうちとしては怪我人死になんでもござれなんだよな。全然それが出てこない。80キロでぶつかったら骨折じゃ済まないかな。除細動機使いたいんだよな俺。一回戻って車変えてくるか。車変えたらもしかしたらいいかもしれない。いけるかもしれない。驚く、驚わ、あわあわしてる、あわあわしてる。嘘だよん、警察じゃないよん。あ、善良な市民煽り面白いな。でここで加速をして、あれよ、街中に入って人を引くと。でそうしたら死人が、死人で、まあ除細動機必要な、脈なし患者出てくるだろう。患者どこだ。今がチャンス。今無双モード入ってる、無双モード入ってる。今このスピードでぶつからないとダメ。あばあば、患者どこだ。患者この辺にいるはずなんだよな。あ、やばい、いやスピードが落ちる、スピードが落ちる、スピードが落ちる、まずい。やばいやばいやばい。ああスピードが、スピードが、残念。うん、やっぱ多分車両が違うんだろうなこれ。あ、いいねいいねいいね、いいぞ。いやー乗ってる感じはこっちの方がいいよな。はえーもん。あー危なかった。あ、何も出てこないね。一回トップ戻ってみるか。そうだね、じゃあちょっと病院戻ってからにしていいか。まあアーリーアクセスだからバグはありそう。さあどうだ。あ、来た。待ってろ、車変えていくからな。いややっぱバグでした。よし、現場、あれ現場がなくなった。車乗り換えるとなくなっちゃうのかな。あ、もしかしてこの、あ、来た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 、大丈夫だ。現場に急行する、行くぞ。車両事故、やっぱ働く車よ。わお、え、あの山道通っていかなきゃいけないの、しんど。まあ掟破りの地元走りしていくか。はい、どいてーどいてどいてー、ピー、あやばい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 。いや、すごいところ走ってるな、これ。あ、邪魔だ、お前ら。はい、今ので人が一人死にました。間に合わなくて人が一人死にましたよ。ったく、運転マナーになってない奴らばっかりだな。え、右か？右か？右行った方が良さそうか。あ、もう、着く前に、医者の方が死んでそうだな。大丈夫ですか？事件ですか？事故ですか？あ、いろんな人来てるな。よいしょ。俺が来たからにはもう大丈夫だ。大丈夫ですか？脈あり、呼吸あり、意識なし。意識ねえぞ。まあでも脈があるから大丈夫だろう。除細動機で、除細動機の心電図で心拍数を調べる。そんな使い方するんだ。洋服だけは入るとこう。除細動機。よいしょ。あ、ECG リードつけなきゃダメか。はい。はい。脈はありますね。食パッ、食パッ取られたんだけど。シャック。嘘だろ。嘘だろ。意外や意外、大丈夫だぞこいつ。電気に強いタイプだ、地面タイプだ。
このまま骨折キット持ってくるんでね。どこが折れてんの？また腕か。こいつら腕しか折れんな。よし。よし、連れて帰ります。大丈夫。次のミッションはきっと除細動器が必要になる。開いてるけどいいかな。前に進んだら閉まるよな、これな。ちゃんとな。ちゃんと閉まってくれることを祈るよ。あ、閉まった閉まった。何してんの？アワーはしないの、そこ。これなんか、サイレンつけない方が挙動が分かっていいんじゃないか。よし、患者の命を優先さ、あ、うわ、ショートカットしようと思ったけど、できなさそうだな。はい、邪魔ですよ。患者の命がかかってるんで、うちも。大変だ。患者の命が優先です。よし、ショートカットしていかないと、患者が死んでしまう。これはまずい。急がないと。急げ急げ、患者の命がなくなる前に、たどり着かなければ。よっしゃ、もう少し。あ、だいぶショートカットしたろ。いや、ほんと、起きて破りの地元走りとはこれのことだね。よいしょー、よし。なんとか患者の命は守れたな。さあ。もう大丈夫ですよ。もう大丈夫ですよ。でもさっきから患者がなぜか服脱がされてんだよな。よしよしよし。いや、近かったな、本当にな。いや、よかったよかった。そろそろさ、もうちょっと重篤な患者来ない？さあ、次のミッションはどうだ。あ、来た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 。また車両事故かよ。こりゃ除細動器使えんな。俺またこの地元走りしなきゃいけないの。あと多分ね、これ周りの車の挙動的にサイレン鳴らさない方が走りやすいわ。なんかこうあたふたしちゃって抜きにくくなっちゃうよー。ソーリーメン。よし、こっから多分直線で行けば目的地に着く。あそこだな。待ってろよ、患者。よっしゃ。あ、やばい、ここはまずい。患者が俺を待っている。いや、でもここまで、あ、曲がれない。このなんか白くなってるテクスチャーのところは車両入れないわ。患者待ってろよ。いやー、大丈夫なんだ。俺にはチートコードがあるな。な、大丈夫だったろ。救急箱大丈夫ですか？脈あり。なんか変なマークでしたね。ポッシブルネックインジュリー。あー、首のコルセットを巻いてあげてってことなんだね。あ、この人の洋服は脱がせないらしいよ。よし、コルセットをやりました。今度はストレッチャーから。ストレッチャーだったらこの人引きずり出せるってこと？お、なんか喧嘩売ってきてるやついるな。今人命救助中なんで、ちょっと邪魔しないでもらっていいですか？邪魔だなぁ、こいつ。救急箱、また車両トランク内の他のアイテムを使って接触する。わかったよ。何が欲しいとか言ってくんね。なんかロープみたいので引きずり出そうぜ。ロープ持ってるだろう。どうしよう、こんなのしかないよ俺。俺こんなんしかないよ。あ、なにこれ、すげえ嫌がらせできんぞ。めっちゃこの人こう思ってた。はい、こいつ犯罪者でーす。こいつ犯罪者でーす。緊急車両の邪魔しました。あと何使えるのかな。追加アイテム、消火器。ねえ、出てくんねえかな、そろそろ。よし。あれれ、物があんまりないな。これでも一番でかいやつだからな。やっぱりこれなんじゃないの。これで向きが違うんでしょ、ほら。これもうちょっと近づけるようにして、これでピックアップだ。あ、できたできた。あ、よかったよかった。これでよかったんだ。よいしょ、ありがとうございました。大変だったでしょう。
いやーいい仕事したな。まあなんかこのゲームもうちょっとなミッション増えたら楽しくなりそうだな。今後のアップデートに期待だな。もっと巨大な事件とかがさ起きたらめっちゃ面白いよこれ。そうそう、なんか巨大なテロとかのさやつやりたいよな。いっぱいこう人をなぎ倒すみたいなゲーム。せっかくだって銃持ってんのにさ、まだ銃の使いどころないじゃん。よし到着いやーこのワンパターンなのがいいね。まあでも3種類ジョブがあるからワンパターンが3回楽しめて、なんやかんや2時間は遊べた。でもなんか他にやれることがないんだよな残念ながら。いやーじゃあ今日はこの辺にしときましょう。このゲームももう満足、このゲーム結構満足したということで、最後までご視聴ありがとうございました。動画が面白かったら動画の高評価、チャンネル登録をお願いします。あとツイッターで配信の告知などを行っております。概要欄に URL がありますので、そちらからフォローお願いします。以上、お疲れ様でした。この動画はご覧の方々の提供でお送りしました。